たじみと申します。よろしくお願いします。8年ぐらい前に、古道具坂田さんから、突然なんか昔パリでお店をしようと思ってたんですよねって言われたんですよ。でもそもそも外国に行ったことがなくて、スリランカぐらいしか行ったことがなかったんです。お店に行くたびに、毎回そのパリのお店やりたかったんだよね、みたいな話をされたんですよね。今からでも遅くないじゃないですか、みたいなことを話したんですよね。そしたら、いやいやもう歳だから、僕は無理ですと。田島さんがやったらいいんじゃない、やったらいいんじゃないですかって言い方じゃなかったんですけど、やってみたらどうですか、みたいな感じで言われたんですよ。ちょっとパリ行ったことないから、来週行ってみますって言ったんですよね。で、帰って、そこエクスペディアで予約したんですよ。でね、その時に